はい、今日はゆっくりと酒飲み会ということで、まあまあまあいろんな自己紹介等は省きまして、今日はゆっくりとね、今伺っているのがこちら川崎の沼田さんというもつ煮込み専門店ということで、ホルモン系がね美味しいみたいで、 Google でもね評判が良く、今日ちょっと撮影時間がですね2時過ぎ、昼飲み時間だからね、まあまあまあ空いてるお店がちょっと少なかったんですけれども、気になるお店があったということでお邪魔させていただきました。よいしょ、ひとまずはやっぱ居酒屋さんでねあれば赤星からということで、ちょっとお疲れ様です。あーまい、ちょっともう食いますか。今日はもう本当にゆるい企画なんでね。あー昼間からいいな。いただきます。うわー、うまっ。久々に駅前飲みに来たな。最近家飲みしかしてないからな。やっぱ店料理うめえ。これ低温調理かな。プルプルだわ、臭みゼロだな。うまい、めちゃくちゃうまい。今日はまあはしご酒しないからここでね好きなだけ食べて飲んでもいいんだけど、ちょっとね今すきっぱらだからな、酔っ払うな俺。なんかちょっとつまみも頼んどかないとな。すいません、したらつくぴー一つと、もつ焼き5本盛りで、あと大人のマカロニサラダ、あと朝日の瓶いただいていいですか。はい、グラスは大丈夫なんでお願いします。やば。いや、お通しもうまいな。うん、じゃあ、あります。行きますか、朝日ね。あやっぱこれだよな。うん、あります。うまそう。マカロニだよ。ベーコンにブラックペッパーか。確かにめっちゃ大人味だわ。つまみだなこれ。うん、
あ、あります、うまそう。口から外してピーマンと挟んで、わかりました、ありがとうございます。うわぁ、つくピー超うまそう。軟骨つくねにピーマン絶対うまいでしょ、これ。ちょっとタバコ。ああ、うまい。ああ、幸せだな。焼き芋どうしようかな、追加しようかな、なんか。あ、すいません、初の洗い追加してもいいですか。あります、いただきます。はい、上タン初頭、ちょっと頼んだ串来たからいきますか。せっかくなら今焼き手のうちに上タンでございますね。こっからいきましょう。さすが上タン、油のりすごいわ。これは自家製の南蛮味噌かな。うまっ。すいません、角杯のチューとお冷やもらっていいですか。これ実はね、僕もこの動画活動してる中で配信してる動画すべてね、自分でやってるものもあるんですけど、それ以外にもですね、やっと、8年ぐらい活動してね、信用できる、一緒に仕事をしたいと思うようなね、編集の方が、出会うことができて、約ね1年ちょっと一緒にねお仕事をしてる方がいるんですよ。でおそらくね、この動画のカットおよびほとんどの編集に関してはね、その方に任せるんですけど、こういう動画はね編集大変だと思うわ。名前は P でいいけど、編集頑張ってくれちょっとそしたら今ね、初の洗いが来たんで、あ、なるほどね、醤油というかだし漬けの味付けなんだ。でちょうど角ハイボールのおかわりと、僕は痛風なんでね、お冷やね、チェイサー飲まないと明日痛いからハツうまっ。追加というか、お任せ5本の残り2本も来たから、上とつくものを早く食わないと、これ上ホルモンだねうわー、やば、これやば
じゃん。あ、めちゃくちゃうまいなこれ。やっぱ川崎行きましたな。うまいもんとうまい酒が多い。ちょっと飲みすぎだな。撮影40分で瓶2本と角杯だもんな。これうまっ。そろそろ締めを考えようかな。うまいな。ゆずこしょううまっ。めちゃくちゃ合う。ありがとうございます。うまっ。玄米緑茶なんだ。これめっちゃうまい。うまい酒は止まんなくなるな。すいません、ありがとうございます。うまそう。ありがとうございます。めっちゃいいんですよ。
ません、お会計お願いしてもいいですか。